昔は神事は全て夜中に行われとったみたいなね。神事が近づくと、家々から人々が出てきて、道真の御霊に手を合わせます。何百年も、幾世代にもわたって続いてきた祈りの姿です。かっけでや。うん、ダザイフに2年ぐらいしかいなかったのね。この太宰府天満宮の境内は美しい木々や花々に彩られています。ごめんなさいね。あやめか勝負かわからない。カキツバタか。道真を敬う人々が長きにわたって守り続けてきた生き物たちの聖域です。千年の時を超えて人々を引きつけ祈りを集め続けてきた太宰府天満宮。謎と神秘に満ちたこの場所の魅力を美しい四季の彩りとともに紐解いていきます。うん、千年の四季の彩り。